ホライズン水平線の彼方へ。さあいよいよ開幕です。夜空に響く祈りの歌と船出を祝う祭りの声。さあ行こう、海の向こうへ。祝祭祭りの始まり。赤々と昇る太陽、重く黒い雲を突き破れ。第一章太陽の鼓動。月は命を育む星のゆりかごだ。月の明かりに照らされて海の底で命、産声を上げる奇跡を見た。第2章月光の奇跡。
琉球の民、歴を知らん。風のように今を生きる。第三章、海渡る風。第4章祈りの海。
しき道の始まり。海を渡り時を超えて出会いし友よ。僕たちの旅はまだ始まったばかりだ。さあ船を出そう。古の琉球人たちのように。僕もまた今に生きるレキオスなんだ。
45回海洋博公園花火大会第1部ストーリー花火、いかがだったでしょうか。お楽しみいただけましたでしょうか。なんとチームワールド炸裂の圧倒的感動の花火をご堪能いただきましたら幸いでございます。オールスタッフ&キャスト、そして関係者に今一度大きな拍手をよろしくお願いいたします。全然なくなっちゃった。